引くな。引くな。さて、野尻湖にやってまいりました。雨です。雨の野尻湖、やることは羽物で釣ると思ってきております。ただものすごい前回以上に減衰してて、どうなるかなってところなんで、今回はいろんなもの投げていきつつやっていきたいなと思っております。本日もよろしくお願いいたします。一応2人カヤックとフローターの方が来てたみたいなんですけど、トップウォーター投げて釣れてないということをおっしゃってました。いろいろ教えていただけるのありがたいですね。貴重な情報を。今から巻いてみるか。ちょっとまたこの何ですか、野尻湖でここまで減衰したのを見たことがないんで、あんまり引き出しても開かないもので、ちょっとこう立ってみたい。めちゃめちゃ浅くなってる。ここで追い込めるか。ここで追い込めるか。ガポン。ない。よし、じゃあどんどん下下っていこう。ここでちょっと潜らせる。フィッシュ！一発やったな。引くな。引くな。引くな。でかいのか。おいしょー、でかいでかい。でかい。ちょっと待ってね。よし。おおでっか。やったわ。ちょっとこれはサイズ測る案件でしょ。いや、でかいよ。46ぐらいかな。ちょっと測るやつ。
おおお、太い太い太い。ちょっと待ってちょっと待ってちょっと待って。はい、危ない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 。バスあんな持ち方初めてした。当たりってわからんかったもんな。よいしょ。いや46ぐらいあるよ。なんでこれだと46ぐらいない？ちょっともう一回。変だよ。ないわ。こう対抗が高いからかな。いやーでも大きい。嬉しい。ありがとう。バイバイ。大きいのが釣れました。対抗のあるいいバス一発やった。よし、今日は大丈夫。ながらでした。フィッシュ。おお、でかいぞ。うわー、お、ちょっと待って。お、切れた。マジで。やったー。ちょっとマジで。いや、ちょっとマジで。うわー、マジで。うわー。浮かんできて。うーわ、全然傷んでない。